今回はですね、代々木上原駅に来ております。今回はですね、ウェブライティング入門でですね、SEO 対策という話をしたいと思います。SEO 対策というのはですね、簡単に言いますと、検索に、かかりやすいようにすることでございます。で、サイトとかですね、こうブログを作られている方はですね、そのサイトとかブログにですね、要はこう人をたくさん呼びたいわけですよね。その時に、なるべくですね、検索に引っかかりやすいキーワード、単語を入れてですね、検索に、かかってで、サイトとかブログにですね、こう人がですね、こうたくさん来るようにしたいわけですよね。例えばこう Google とかですね、こう Yahoo のサイトでですね、何かこうキーワードを入れて、例えばですね、こう、うどんを食べたい人はですね、うどんどこどこ、うどん大阪とかですね、うどん東京とか、そういうキーワードを入れてですね、検索して、ブログとかサイトにですね、こう、たどり着くと思うんですよ。で、その時にですね、まあ、その、何かこう、探したい対象のところにですね、こう、何かこう、キーワードに引っかかりやすい単語を入れておくとですね、まあ、その検索した人がですね、サイトとかブログにたどり着きやすい、ようになるわけです。例えばですね、うどんであってもこう焼きうどんとかですね、こう冷やしうどんとかこういろんな単語をですね、こう盛り込むことによって、焼きうどんが好きな人とかですね、こう冷やしうどんが好きな人とかですね、まあ、いろいろな人を呼ぶことができるわけです。で、また、別の考え方と しましてはですね、例えば、アルコールとかリキュールとかお酒とか、まあ、いろんなですね、こう、言い方がありますけれどもですね、それぞれ、まあ、アルコール、このお店のアルコールはとかですね、このアルコール類はとかですね、このお店のリキュールはみたいに、こう、いろいろなですね、言い方をすることによってですね、まあ、リキュールと検索した人も、アルコールと検索した人も、お酒と検索した人もですね、たどり着けやすい、ので、まあ、いろいろなこう言い換えをして、まあ、一つの文章の中で言い換えをして、述べていくっていうのも一つの方法かもしれないです。例えば、まあ、ナースって言ったり、ナースさんって言ったり、看護師さんって言ってみたり、あるいは、女子大生さんって言ったり、JD さんって言ったりですね、こう、なんか、まあ、違う言い方をしてみるとか、一つのサイトとかブログの中で違う言い方を取り入れてみるとかですね、一つの文章の中で違う言い方を、言い換えをしていくと、まあ、検索した人が、例えば、ま、同じ物事であってもですね、まあ、それぞれ人によってですね、こう思い浮かぶキーワードが違ったりするんですね。それぞれ、いろんなキーワードで検索した人がそれぞれがこうたどり着きやすいようにですね、まあ、いろいろな単語を入れていくといいのかなというふうに思います。で、例えばですね、論文とかだったらまた違ってくるかなと思うんですよ。例えば、まあ、ワインとか焼酎とか日本酒とか、まあ、いろいろありますけれども、アルコール類。この以下ではアルコール類と統一するみたいな形でですね。アルコール類と呼ぶみたいな形でですね。断っておいて、アルコール類はこれこれ。アルコール類はこうである。また、アルコール類についてはみたいな形でですね。同じ単語をですね、こう使って、まあ、定義がぶれないようにするっていうようなことがですね、ある、文章媒体のものもあるかなというふうには思うんですけれども、例えばですね、こう、SEO 対策で、こう、まあ、砕けた内容のものとか、こう、記事の中ではですね、それぞれこう、いろんな言い換えをしていくことによってですね、まあ、検索に引っ掛けて、多くの人を、まあ、呼ぶ、まあ、読者さんだったり、お客さんだったり、呼ぶという、まあ、そういう考え方もあるのかなという気はいたします。なので、まあ、SEO 対策のですね、こう、一つの、まあ、手段といいますかですね、手段は、こう、一つのですね、物事をですね、こう、いろんな言い方をして、言い換えをしてみるということがあるのかなという気がいたします。ここで、今回はですね、ウェブライティング入門で SEO 対策のお話でございました。こちらの動画は以上です。失礼します。